先ほどのホール、武井さん、ダボ、はい、そして古賀さん、ナイスパーでした。ナイスパー、ちょっとヒヤッとしましたけどね。届いたのがまず良かった、うん、やっぱねショットの精度の差が如実に出るね、ああいう対決になると。ということで次のホールやっていきましょう。こちら4番ホールパー4の290ヤードです、はい、うん、チャンスだなこれ、うん、チャンスですね。でこれ入れちゃってもいいんでしょ。だから入れちゃったら、あ、作っとかないとね。あ、そうですね、アルバトロス、アルバトロス。いや、そうなのよ、作ってない。パー4で1打でいった場合のアルバトロス10点。10点、うん、マジで。マジでよし。いや、もう100点でもいいですよ。マジでっていう確率ですもん、アルバトロスって。まあそうよね、うん、確かにね、うん、1万点でもいいんだもんね。1万点でもいいです。じゃあ1万点でアルバトロス見ちゃったら私はもう負け認めます。あ、そう、はい、わかりました。じゃあ1万点でお願いします。1万点でいきましょう、はい、アルバ1万点目指して頑張ってください、はい、頑張ります、はい。しゃあ、うん、ありがとうございます。完璧じゃん、完璧じゃん。なんか変な谷に行け谷に行けおー、本当ですか。ニホタン、ちょっとグラッとしちゃった。力入ってんね負けてるから力入ってんね。いや、まあでもそうですよね、燃えますもんね。ニホタン燃えてる。ニホタンがまあまあガチよ。ニホタン燃えてる。ニホタンが今現役時代みたいにちょっと打ってた。ちょっと軽い、結構振りましたよ、ね、軽いフェードね、しっかりした。ただまあ乗る可能性あんだから、あそこね。よし、しっかり振っていこう。あるよこれ。あ、捕まっちゃったよ。捕まっちゃったよ。ファー。ゴロンゴロンゴロン。降りない？降りた？降りたな、多分。小賀ちゃんと同じだな。ある程度のとこまで行ってますからね。いや、ガブってやっちゃった、ガブって。あれ、今逃がしてたら乗ってたな。いや、まあ右も見えますしね、言えても。いや、そう、嫌なんだよね、うん、あれやっぱね。言えても見えますよ。でもゴルフもずっと我流でやられてて、はい、結構ね、飛距離も出ますし、はい、スコアも多分ベストスコアとか結構いい、ね、ベストスコア69ですね。あ、それアメリカ時代ですか。そうですね。あ、100切ったのっていつですか。私今100切り目指してるんですけど。100切ったのは、うん、あの2ラウンド目です。本当に2ラウンド目で100切ったんですか。ゴルフ最初に回った時が100で、はい、で次が99だったんですよ、はい、でそこからもう100打ったことないです。え、それはレベルが違う。いや、そもそもアメリカ行って始めたってことですか。そうです。あ、きっかけがもう渡米してからのってこと。え、ゴルフをやるために行ったってことですか。そうです、そうです。なぜ。そうなんですね。陸上競技引退して、はい、で、あのダンロップがやってた、はい、ダンロップアメリカンキャンプっていう、はい、アメリカでゴルファー育てるっていう企画があったんですよ、はい、それに応募して特待生試験があったんで、はい、ほんで受け行ったら身体能力が半端じゃないんで。身体能力で受かったんだ。受かっちゃった、はい、それでアメリカ行って、うん、最初はラウンドさせてもらえなくて、うん、アプローチとパターだけ。もうアプローチパターを1日8時間ずつやれって言われて、はいはい、朝5時から、はい、本当に16時間アプローチとパターを3ヶ月やり続けて、はい、で初めてラウンド行って、うん、ショットなんか当たんないんですよ。ペシャーっつってパキーンっつって、うんうんうん、でグリーン周り行くと全部寄せワンだったっていう、はい、なんかそういうゴルフで。それで最初100だったんですね。最初100で、けどアメリカってそうなんですよね、はあ、グリーン周り、まあ、まずグリーン入れさせることから始めるんですよ、はあ、だからこれから始めるの。そうね、カップインさせることから始めて、1メートルから始めました。で、日本人っていうのはドライビングレンジから行っちゃう。そう、全然違うんですね。で、ドライバー持っちゃうの。そうね。だからそこがまず考え方が違うんだよね。だからいつまでたってもグリーン周りが上手くならないのがやっぱ日本人。あ、そう、あ、そういうとこでやっぱりアメリカ行ってね、そういうパターから学ぶっていうのは結構いいですね。だからパター上手いんだ、武井さん。そうそう、まだね、あの、うん、だいぶ下手になったけど、うん、でもまだ感覚は残ってる。それはそうですよ、最初にやったことは絶対残るんで。そうね、うん。あ、小賀ちゃんいいとこあるよ。なんだあれ。いいとこでしたね。フェアウェイの一丁目でこんなとこまで来たんだね。来ましたね。俺普通にシンクってたら超えてたね。超えるか、よかったそこの工程で。まあ、そこでドロロロっといって、すごいやっぱ、うん、でもアルバトロスは可能性はありましたよ。え、まあ、うわ、えぐいとこね、あれ。なんだあれ。なんだよあれ。うまい、うまいよ。どうかな。うまいよ。どう？どうですかね。うまいよ、今のは。うまいよ。素晴らしいです。
うまいよ。素晴らしいですね。うまい、うまいよ。どうかな。うまいよ。どう？どうですかね。うまいよ。今のはうまいよ。あ、素晴らしい。うわ、うまいよ。ずるいよ。あ、ちょっと上なのか。でもベタピンじゃないですか。いや、結構難しかったんだよ。うわ、うまいよ。今のさ、うん、ペース開いてさ、しっかりヘッドスピード出していく感じ、あれうまいよ、はい、あれ俺らだとさ、ゆっくりさ、ふわって振ってさ、はい、先に触っちゃってガツンってなってビューンっていったりすんのよ。いや、今難しかった。しっかり開いてさ、はい、ちょっとさ、こう加速しながらさ、さって揺れてさ、ボールがふわ、なんだ、うまいよ。ご説明ありがとうございます。それ解説付きで今の難易度を解説していただいてありがとうございます。難易度あれすごい高いよ。こんなの寄らないよ。これ結構傾斜難しそうですが、開いて入るか。これうわ、入らないよ。これヘッド入んないよ。うまい、うまい。これ天才的にうまい。でも早い。当たれ。悪くない。いや、うまいですね。悪くない、完璧。いや、うまいよ。うまいよ、今。うまい。絶妙よ。はい。絶妙ですね。だってあれ以上寄らないもんね。だし、これだと。あれ以上球上げようとすると、多分もう一回そこからアプローチやってそうだよね。はい。うまい。うまい。これ天才的にうまい。でも早い。当たれ。悪くない。いや、うまいですね。悪くない、完璧。今のはうまいよ、俺。ナイスです。今のはうまいよ。よし、まあ、これでほら、まあ、一緒だもん、条件は。そうですよね。いや、俺が入れりゃいいんだよ。俺が入れりゃいいの。入れりゃ小賀美穂だって入れたくなんだから。そうですよね。6歩の距離、6歩の距離、マジでアメリカで300万回打った距離。おお、本当ですか。300万回打った、俺これ。え、これ何、どうなってんの。旗左に固めてどういうこと。まあスライスはないわな。スライスはない。いや待てよ、ちょっと待てよ。どうぞ、時間はたっぷりあります、ね、そうです、時間制限ずっと前からこんな感じですか。ゴルフに対してこう熱心に。いや、何に対してもこうだね。あ、ゴルフだけでなく全てにおいて、うん、全ての生活からこれだね、武井さんは。そんな熱心なんですね、うん、くれるような。武井さんも入ってるね、自分に。自分の世界に入ってますね。入ってるね、武井ワールドですから、うん、よし、よえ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 、届け届け届け、あー、よえ。ライン乗ってたよ、今乗ってたよ。重いよ、重いよ。もうちょい下りだからツーていくかなと思ったら全然いかないよ。惜しいな、今の。切れた、切れたな、今の。切れた、ちょっと切れ、あれ左行くんだね、あれ。いや、私右カップで打ったんすけどね。あ、いやー、このバーディーパット決めれなかったのは痛い。これは勝負の分かれ目になるんじゃないの。今のはいかん。これ俺パーでしょ。パーでいってんでしょ。これそうです、パーでいってんです。パーいってんでしょ。はい。たださ、ゴルフってこういうの外したすっから、もう本当にマスターズ優勝するぐらいの集中力で打つわ俺。これ入れたらマジでマスターズ優勝するぐらいの集中力で打つわ俺。これを入れたらマスターズで優勝するぐらいの集中。プレッシャーかかるわ。そうです、ね、プレッシャーかかるわ。すいませんね。ペンシュワートの気持ちが今わかるわ。武井さん、打ちましょう。あ、すいません。ナイスパー。ナイスパーです。ということで1点獲得です。1点が遠い。よし。いや、今のは入れとかないかんかった。あそこからだもんね。あれは俺もうダメかと思って。うわーってうなるようなねゴルフをしてるよね。うわーって言えるようなゴルフしてる。5番ホールのパー3、145ヤードです、うん、そしてこちらニアピンホールもあります。押し来た。
でこちらですね、より寄せた方にですね、ボーナス点として1点加算されますので、はい、頑張ってください。点なの、私2008年賞金女王、股の名をニアピン女王。うっとうしい、めんどくせえな。そうなんだよ、ニアピン強いんだよこの子。アイアンがうめえんだよ。武井さんどうですか。俺、はい、俺ぶっちゃけショートホールのアイアンはマジで精度 40%、 思ったところに飛んでくのは10回に4回。でも、あ、でも割かし高めですよ。そう、やってみましょう。まあ、まあやってみよう。まあやってみよう。そうですね、はい、頑張りましょう、うん、はい、はい、じゃあ早速ニアピンホールスタートです。はい、レッツゴー、カットゴー。123、123ちょっと中途半端な距離よね。ピッチングだと大きいんだよね。しかもなんかフォローだよね。フォローっぽいですよね。うん、しかも旗がもうバカみたいな手前なのよ。あるあんな縁に切ってあんの。断崖絶壁に切ってあんじゃん。古賀さんはクラブ8番。8番で、はい、やべえよこれ。あれあれ、これやべえ、これやべえ、やべえ、やべえ、わあでかい、ちょっとでかい、ちょっとでかい、よしよしよし。あ、でも、あ、戻ってきてる、なんだあれ。あ、でもなんか左に行ったぞ。ちょっと、と、ああいう傾斜あんの。でも戻ってきて、まあまあ真横についてない。武井さんはクラブはピッチングウェッジ。ピッチングエッジで、うん、ピッチングでも大きいぐらいだから、おお、大きめの、ね、やべ、鬼のようにだふってすいません。どう、いい球。あ、ちょっとちょっと巻いちゃったよこれ。あ、でかいか、しかも戻ってこい、戻ってこい、戻ってこい。これはこれはまずいです。困っちゃいました、これまずいな。で、この時点でニアピン、古賀さんです。ということで1点獲得です。うわ、やべえ、同点じゃん、もうニアピン女王。そうなんですよ。うわ、同点じゃん、もうやべえ。うわ、やべえ、軽くいったんだけどな。武井さん、でももう次持つクラブないじゃないですか。アプローチウェッジでよかった。でしょ、うん、いや、けどアプローチウェッジってそのフルクラブでもないし。そうなんだよね。そう、嫌なんだよね、こういうとこで。この距離をフルショットしていくクラブでもないから、うん、逆にここのホールは武井さんの飛距離からするとやっぱちょっと難しかったかな。難しいね、ちょっとね、うん、ありがとう、代弁してくれて。そうですね、うん、バカみたいにむずい。これはちょっとスリーパットある。これはえぐいね。どんぐらいいくんだろう。外しちゃ外すほどいくけど、外さないといかないな。よし、あ、これいっちゃう、うん、あ、これいっちゃうか。そうですね、あ、もうちょっと弱く上からか、やっぱ最後もちょっと下りだもん。うん、弱いよ、弱いよ、弱いよ。よしよし、ほら気にしちゃったもん。気にしたね、今ね、うん、やっぱ上りだもん。切れない、それ切れないの。今完璧だと思ったんだけどな。はあ、そう、このカップね、ちょっとややこしいですということで、武井さんボギーです。いやー、まあもったいない。ありがとうございます。小川さんパーです。1点獲得。いや、このシーンカップは結構いやらしい。いやだね、ちくしょう。逆転された。簡単なホールで逆転された。こんな簡単なホールでボギー打つ？私最近外出ないから、もう暑いとちょっとやられちゃうんですよ。俺を見習って46でこのバイタリティ。やばいですよね、うん、一切疲れないんだから。しかも寝ないでしょ。もう休みねえんだよ、しかも。あれ何なんですかそれ。深夜ダッシュしてんだよ。すごいですよ、ね、じゃあ今日も終わったらダッシュですか。もう夜だね、夜ダッシュ。だって2時とか3時とか4時とかに走っちゃうんだよ。そうよ、昨日も2時半から。え、昨日も 80m10 本。すげー、今日は2時間よ、睡眠時間はきっちり。あ、今日2時間なんですか。きっちり取れてるよ。え、なんか噂ではね、45分とか。
あ、それはね、ネット上の噂で45分を1日3回取ればいいっていうのがそうなっちゃってるだけで、あ、それ誤情報あ、誤情報なんですね、うん、いや、ほんとすごいと思う。あのショートスリーパーですよね。いや、俺ね、寝てるんですか。あれ、リボスリーパーなの。リボスリーパー、夜2時間とか寝て、で、移動とかで1時間寝るとか、そういうのが1、2回入ればもうずっといけんのよ。ずっと一生いけんのよ。眠くなんない。え、その時間含めスケジュール管理してるってことですか。まあ、だいたいそうなるじゃん。芸能の仕事はさ、局から局移動するとか、どっかロケ行こういうとこロケ来るってまた1時間ぐらい来るでしょ、はい、うん、この帰りもちょっと休憩できるし、もうそれで回復しちゃうから。睡眠がね、深いの。あ、一瞬で深くなる。え、その移動で。そう、ノンレム睡眠にコーンと入るから、うん、あ、じゃあ逆に睡眠に入っちゃうと起きないタイプですか。うん、あの、だからそのノンレム睡眠がずっと続いて45分間続いてポンって覚醒するの。自律神経も全部コントロールしてるじゃないですか。そう、6年間睡眠する時の気温と湿度と自分の着てる素材と寝具の素材と、うん、あともうあの自分の部屋の外の気温と湿度全部データ取って、どういう時に起きたらだるかったのか、どういう時に起きたら心地よかったのかをデータ取って、自分の睡眠をちょっとずつ短く回数を多くしてったのよ。それで仕上がった俺のこの睡眠法だから完璧よ。行きましょうか、次。はい、次行きましょう。ということで、こちら6番ホールのパー4、351ヤードです。それでは早速やっていきましょう。はい、しゃす。あ、ちょっと左行っちゃった。やりましたね。このロケーションあんま好きじゃなかったんだよね。あ、ちょっとやったね。うん、ちょっとやった。あのピンじゃちょっと。ちょっと逃がせなかった感じは。はい。で、これ確かに気持ち悪いよね。ちょっと気持ち悪かったです。向きがね。カート道の左のラフに全力のやつ。左引っかかったらラッキー。右行ったらもうしょうがねえ。それで行こう。なんかどっちも嫌とか思ってたら何回やるから。俺ぐらいのレベルだと。あそこにがっちりスイングしないんだ。オッケー。宣言通り、カート道。左キック。うわー。よっしゃ、ゴー。オッケー。素晴らしい。よっしゃ、オッケー。ナイス。スーパーショット、ナイスショット。センキュー。言った通りに。宣言通り。オッケー。宣言通り、カート道。左キック。うわー。よっしゃ、ゴー。オッケー。素晴らしい。よっしゃ、オッケー。ナイス、スーパーショット、ナイスショット。言った通りに。宣言通り。宣言通りですね。ちょっと芯は食ってないけど、最後まで、うん、まあまあよ。苦しいぞこの展開は。よし、これはバーディーチャンス来るぞ。え、なんか他のスポーツもたくさんやられてたっておっしゃってたじゃないですか。そうね、陸上をやったりね。 はい、なんかそういろいろやるなんか理由ってあったんですか。いや、スペシャリストはスポーツにたくさんいるじゃん。全競技に、うん、あの日本にはさ、はい、10年、20年その技術を磨いたトップアスリートがいるでしょ、はいはいはい、そこに勝負しに行くのはギャンブルだなと思って、うん、だからやっぱりその芸能界のことも20代で見据えてたから、うん、横幅をそのトップアスリートたちの縦の幅と同じにすれば、うん、俺が一番仕事あるじゃんと思ってたの。すごいね、うん、だから陸上も十種競技を選んだし、横幅がある。考えるのがすごいな、うん、そうですね。で、野球とゴルフをやったっていうのは、うん、やっぱテレビの番組で一番多いのが野球とゴルフだから。だからこうやって仕事来るしさ。そうです、ね、確かにそういうことだったんですね。ああ、計画通りよ。計画通りよ。なんか私今日ずっとライが悪いんだよね。さあ、こがちゃん、なんか悪いことしたか。いや、嫌だよこのピンの位置。嫌だ、決して気持ちよくはない。うん、おお、フェード打ってきた、フェード打ってきた。ちょっとやられてる、風にやられてる。やられた。まあまあ手前に乗ったはず。うん、今のはね、ちょっと浮いたから。浮きました。球上げたから。今日ね、全部左足上がりなんですよ。そうね。あれちょっとね、カツンって入っちゃうからね。そう。ピュンって上がっちゃうんだよね。そう。もうここ絶対捕まるのは嫌だから。そうだよね。今日4杯、今日4杯。贅沢言うな。ピンに、ピンに今の球違ったんでしょ。そう。そう、昔ほど上手くないから。さて、武井さんはクラブ何ですか ?58 度だね。58度。90でしょ ?91 ですね。ただちょっと左上がってんだよ。アプローチで軽く打った方がいいんだよな。でもさっきから飛んでんだよな、ちょっとアイアンが。マジ、小賀ちゃんの球にまっすぐ打てばそれでよしにしよう。
あれちょっとマジで小賀ちゃんのとこ行っちゃった。ああ、あら、いやマジで小賀ちゃんのとこ行っちゃった。本当に小賀さんと同じとこ行きましたよ。お友達ですよ。マジで小賀ちゃんのとこ行っちゃった。戻ってきちゃった。戻ってきちゃったね。まあこの数だったらそうか。そうですね、まあ、傾斜もほらな、やっぱ本当に並んでますね。だアプローチだったな、やっぱな。あ、でもこの上の段には打たなきゃいけなかったんですね。そうだね。おお、あ、これでもこれでも結構ライン乗ってる。あ、あ、結構切れるな。うわ、そんな切れるか。いや、ナイスパットですね。うわ、こんな切れる。なんだよこれ。私打てなくなっちゃうじゃん。あ、止まった。そんな傾斜ないのにな。今のいいパットだったけどな。いや、ナイスパットですよ。やっぱ初めてのコースはダメだな。だってそこなんてスライスに見えますからね。ねえ。ダメ。弱くね。弱い。弱くね。よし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 。まあな、まあな、そういうこともあるよ。俺の見ちゃったらああなるよ。これはいかんな。しかも難しい。俺の方が楽だな、小賀ちゃんより。そうですね。これはパー欲しい。これ入れればね、センスありますので。まっすぐだな。これまっすぐだな、おい。右内側ぐらいかな。まあでもそんなの許容範囲、まっすぐだよ。惜しい。惜しい。遅いな、グリーンが。これは今のは入っ、今のは入っていいパッティングじゃないかな。これ入ったらうまい。これ入ったらうまい。まあね、そうなるよ。そうなる。これはそうなる。これはむずいって。危ない。じゃあ私ダボマイナスですからね。そう、結構真剣にやりましたからね。よし、まあ追いついたか。危ない危ない。あ、違うか。あれ追いついてないのか。ボギーだから一緒か。ゼロです、私たち。あ、畜生。動画ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録はこちら、おすすめ動画はこちらになっております。ぜひ皆さん見てください。またねー。